さあ、久々2週間ぶりくらいのプレーですわ。なんかこう後ろでね、あ、ほら、これ、食中毒。さあ、バイオハザード要因編ということなので、さあやっていきましょうか。なんでこれだけこう置いてるって、なんかもはやこれ武器で使った形跡みたいな感じしますよね。あるある。さあ、病院編どのくらい長いのかわかんないんですけど、まあ、とりあえずですね、まあ、病院編をクリアするまでは一気にやっちゃい、今、チェーンカッターでも手に入るのかな？一気にやっちゃいましょう。ウォーレサーバー。まあ、そんなことはいいとして、さあ、一気に行きましょうか。検査待ちの人たちの集まりかな。とりあえず、ちょっと待ってね。よく見ると、あれですやん。ボーン。後頭部。あ。よく見ると、後ろのドアでもなんかいるっていうか、こいつタフすぎね？ほい。ほい。ほい。待ってね、後ろのドアもね、どんどんやってたんですよ。あ、ちなみにどうでもいい話かもしれないですけど、今日はなんと皆さん朗報ですよ。ピンポン、朗報ですよ。シラフなんですよ。シラフですからね、まあやっぱテンション上げてやっていかないと、どこぞのですね、なんか、ああ、警察署の時にやっちゃった、痛い、やばい、助けて、ママということなので、どういうことなんですかね。帰ってくんかい。ほいほいほい。ほい、来いよ。来いよ、勝った。ああ、なんかもうこう、だらだらやるくらいだったら、なんかもう、さっさとやっちゃった方がいいっすかね。なんか、皆さんも見てて、あれっすもんね。ちょい。ほれ、帰んじゃねえよ。お前、ああ、お前そのとこに近くにいたんだ。ひょこひょこ歩きして、ひょこひょこ。仲いいね。ほい。よし、決めた。行くぜ。てってれってってって。全部外す。ああ、ごめん。なんか、ああ、股間ショット。弾が3つ、弾が4つ。まあ、男にとってはいいかもしれないですけどね。まあ、これなんか自主規制入りそう。編集さんがここの辺りはね、なんかね、なんかこう、僕が下ネタを言うたんびに、なんかピンポンみたいなことで聞いてたりするからね。いや、まあ別に直接的なことをお前生きとんかい。お前直接的なこと言わない限りはですね、まあ別に YouTube さんもね、おー、いい、あざっす。めっちゃ相手にしてますけどね、めっちゃ相手にしてあげますけどね。あー、なんか来てるやつがおる。なんか来てるやつがいる。いらっしゃいませ。新規受付の方はちゃんと受付を通してきてくださいね。外来患者の方は、やりまし、おお、清流拳、なんでお前、こいつらちゃんと受付通してからこういう引っかかってるし、おお、いいね、私のこと呼んだかい？あ、呼んでないんだけど、とりあえず、おやすみなさい。でもこういうタイプはね、あ、生きてる、プルンプルンしてる、プルンプルンしてるやつは生きてる、プルンプルンしてるやつは生きてる、プルン、あ、お亡くなり。こいつら確実にあれだよね。小児科と内科。で、外来患者じゃないや、なんだっけ、とりあえずレッドハーブ。はあ、なんかわかんなくなっちゃった。どっち？こっち？カチャカチャやろうじゃねえか。なんかほら、よくあるじゃないですか。学校でさ、定期検診みたいなのあった時にさ、よく来るおっちゃん。あのおっちゃん、絶対ロリコン多い。まあ、そんな話はいいとして。何これ？なんかキーアイテムなのかな？ナサニエルバード。使えない。ドクター・バード、are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. No voice match found. Voice match?
おお、俺が読もうとしてるのは虫か、お前ら。まあ、いや、例の奇病の患者が日を追うごとに増えている。鎮静剤を打っても錯乱状態が収まらない患者は拘束医を着せた上で隔離病棟へ収容する。でも、病棟ももうパンク寸前。理事長命令で奇病患者は無償受け入れしているけど、治療方法もないのにどう対応しろというんだか。な、祈るだけで病気が治るとでも。それに気になることがもう一つ。院内で亡くなった奇病患者はいつもの葬儀会社とは違う業者が引き取りに来る。感染拡大を防ぐためっていう話だけど、普段は使わないあの開かずの扉か何でもなか。何も見なかったことにしよう。お、組合。やべえな、これ足りるかな。ハンドガン使い切っちゃうか。使い切ってしまおう。なんだかんだで。また患者がいっぱいいるじゃん、もう、こいつら。とりあえず、ちょっとうまい具合に、ほいほい、ドーン、ドーン、ドーン。あえて下手くそ、あ、あ、こいつらおとなしい、こいつらおとなしい。ほい、ラスト、あれですよね、ですよね。でね、俺が気になってるのはね、あのね、多分だけどね、これはあくまで予想ですよ。あくまで予想なんだけど、ありがてえ、ありがてえ、頭がキンキンに打たれてやがる。あ、動いちゃダメ、動いちゃダメ。そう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 、いいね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 。そんなことはいいんだけど、多分ね、何かキーアイテムを取るんでしょうね。あのカセットテープと組み合わせる何かがっていうのを。で、それを、手に入れて、ここまた帰ります。そしたらガラスがバリンバリン割れます。で、この男が登場します。まあ、そういうオチなんだろうなっていう気はしないでもない。うん。そうそう、そんな気はしないでもないので、お尻プリンプリンやな。でもこの白衣着てる人はね、こう意外と、おお、ちょっと待って、お前らなんでそんなに着てく、こういうお約束、ちょっと待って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 、この子はブチューンってなってたから。マジかよ、生きとるんかい、もうめっちゃ元気じゃん。あ、怒った。でででででで、あだだだあだだあだだあだだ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 、どうや、参ったか。こいつプルンプルンしない、大丈夫。こいつプルンプルンする、こいつプルンプルンする。こいつもプルンプルンしないから大丈夫ですね。で、あれがあるからだよね。なんかね動いている気がした。で、おやすみタイム、おやすみタイム、おやすみ。寝てろってばよ。なんで寝てろってばよ。足は美味しくないよ、ブーツだからうるさいよ。それ奇病ってやつじゃないんですか、本当に。カルロスいくつだったかわかんないけどね、あのね、カレー臭のする男、おぉ、トゥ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 、後ろから、正面にいましたね。はい、おやすみ。とりあえずで、あっ、オッケー、お亡くなりかな。うん、オッケーオッケーオッケー。おぉ、横に切ったのに縦に壁に穴が開いてる。うん、珍しい。まあいいや。とりあえず、あ、カチャ。あ、そして、あ、カチャ。もう毎回こうびっくりさせられるよね、バイオっちゅうのは。お、これあれじゃないですか、セブンに出てくるあの、ぬいぐるみじゃないですか。で、なんかシワシワっていうか、なんかいろいろなってくるんですよね。何？何？何？今、カーンって、カーンってなった。ハッピーファミリー、カーンってなったのはなんか気のせいですかね。おぉ、ずっとっ生きて、生きてない、え、ほんと、なんでこの子さ、こうタイミングが落ちてくんの。こういうのがいると、こうなんかまたいたりするんじゃないかっていう、こう警戒心が増したりするんですよね。これは何、掃除してよね。これ、あれや、レオンだったら掃除くらいしろよとかっての。あ、でもそういう余裕が出てくるのって4か。4あたりっすよね。もう、またこういうとこでゲロって、だから前か屋上で飲むなってセンスにあれほど注意してるのにさ、あ、今完全にあの地面に頭ねみ、のめ、ほら、めり込んでんじゃん。めり込み。ほら、めり込み、めり込み。ほら、もう、ちゃんとしっかり吐き出しなさいよーっつって、吐き出しなさいよーっつって。大事なことなので2回言ってみました。なんかね、うまい言葉が今日は浮かばない。どうしよう。とりあえず小児科の先生は、小児科の先生は切り刻む、小児科の先生は切り刻む。もう大丈夫か。あ、でもなんかちょっとプルンプルンしてる。やっぱりこれこうプルンプルンしてる時は生きてる、ね、プルンプルン。ミキプルーの時は生きてる、ミキプルーの時は生きてる。
ミキプルーンじゃなくなったから生きてないと。さて2階、なんかね、病院って、あの原作の方だとほら、いろいろとハンターが出てくるじゃないですか。でも地下で出てきたんで、なんか新しい敵とかがこう出てきそうな予感もするんですよね。あ、こいつは大丈夫だな。あのさ、ちょっと待ってね。 Wait、 なんで2箇所、行こう。とりあえずあっちの奥に走り込んでいったら多分大丈夫で、どうせバーンって出てくんで、お前も生き返ってくんのかい。ちょっと待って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 、ほいほい、おー、ラッキーラッキーラッキー、ほい、あー、デビー夫人、あ、これやばい、あー、ちょっと焦げてる、ちょっと焦げ癖、あ、一体くらいだったらなんとかなるっしょ、ならなさっす、なったウェイ、ほい、アイプル、あ、また見てた、また出た、ミキプルン、ほい、おやすみ、なんか、拾える、これ拾ったらあるんじゃない、いけんじゃない、どっか、これ、あ、違う、録音テープのメモについてか、ドクター B、ナソニエルバード、ダコタ、あ、ダコタってなんかあれだよね、スターウォーズに出てきたよね。そんな話はどうでもいいか。アボットがナースセンターのロッカーから何かを持ち出して治療室に向かうのを私の担当している患者さんが見たそうなの。今日の夜勤の時隙を見て探すから、あなたには焦らず普段通りに業務を続けて。ドクターバードがどれだけ、あの録音テープを握りつぶさせたりしないんだから。録音テープ握りつぶす相当握力プルンプルンだよね。うん、なんかあれだね、シラフだとこう冷静にできるよね。これはまだわかんないからいいや。奥とかなんかないかな。え、待って、まだボンボン言ってる。大丈夫だよね。またいたりして。またここで吐いてるよ、もう。この病院さ、アル中の人多くない?てか病院ほぼ生きてるよね。さっきのさ、あのこの隣の部屋にいたやつくらいじゃないの、あのお亡くなりになってたの、ちゃんとしっかりと。でまだプルプルしてるよね。あ、まだミキプルンだもんさ。まだミキプルン、なんでミキプルンの話してるかっていうとですね、まあ最近なんか嫁がミキプルン食べてんだよね。あれミキプルンなのかな、違う、ミキプルンだそうです。はい、うん、あの今日はなんか後ろに指ってびっくりした。こいつは、お、珍しい、お亡くなりのタイプでしたね。ミキプルーンを食べてるからなんかね、ミキプルーンって言っちゃうんですよね。そんな話はいいとして、で、ちょっとなんかさ、ちょくちょくさ、なんかあのこうカーンって出てくるさ、そのやつ怖い。これ無理、まあカード、そらさ、カセットテープ差し込めたら恐ろしいわって話だね。まあどうでもいいんだけど、じゃあこっち進んでみようか。あ、なんかこれ降りれるやつかな。お、なんかアサルトライフル。じゃあなんか降りれるみたいなので、どうせまた戻ってくるんだろうね。じゃあ降ります。なんか、タクティカルグリップ。オッケーオッケー。これ、何？向こうはいけないの？なんかでもこれさ、飛び降りてさ、こう何回か戻ってこようとした時とかに、なんかゾンビがウェーって出てきてさ、ほんで俺はギャーってなってさ、ほんであのカルロスはさ、ヌーってなったりとかしそうなんだよね。うん。鍵。おー、これ以上持ってねえのかよ。どうしようかな。あ、いや、もうついでに、ちょっと回復アイテムが中途半端なので、グリーンハーブ同士で、うん、仲良くさせましょう。で、鍵ゲット。で、ちょっと、なんかあるんだよね。何かがあるんだよね。何かがあるけど、こっからじゃいけない？てかさ、キーアイテム取ったからさ、これもしかしてバリーンタイプ？あの、バリーン？
病院ってそのゾンビとかっていう意味じゃなくて普通に怖いよね。あのおじいちゃんとかが入院した時に病院とかも行ったりしたんすよ。やっぱね、昼間のそのお見舞いは良かったんだけど、あの左上がくるくる回ってるってことはいよいよ何か出てくるよね。そう、やっぱり夜その6時とか7時とか、でも7時面会行ったかな、行ってないような気がするんだけど、あ、どうしよっかな、ちょっと病院が次どこまで行け、またかよ、行けるかわからないっていうところもあるので、もうちょっといいか、とりあえずじゃあこれ使ってタクリグリップはあれと関係ないからくっつけちゃいましょう。で、ちょっとまあ時間も時間なので今回はここまでにしまして、看護日報をつけて終わります。例の奇病の患者20名以上搬送、隔離病棟の患者四肢の腐敗が進行、発熱、意識混濁、食欲は旺盛、何らかの感染症、消毒を徹底、研究棟からの血液検査報告なし、再度確認、ドクターヤングが患者に噛まれたすぐに消毒するも高熱続く、何もできない、せっかく、非番の者も全員出勤し緊急、救急応対応に当たる、これ以上混乱が拡大しませんようにお願いなと祈っとるやないか。さっき 祈って治るものなのかてんてんてんみたいなこと言ったのに結局祈っとるやないか、まあ、そんなツッコミも入れといて、ごめんなさい、あのそしたらなんかちょっと中途半端な場所になるんですけど、まあとりあえず今回ここまでにしときましょう。まあなんていうんですかね、まあそういうことですわ。時間が時間なんでね、一旦今日はここまでにして、ちょっとなんか今日若干盛り上がりに欠けた部分もあるんですけど、多分僕の予想、病院は新キャラっていうか新敵も登場すると思うので、まあそいつに会ったら多分僕は発狂しますから、それが味方、あの見栄えになると思います。まあそんな話はいいとして、今回はあの前回のねカルロスの反省を生かしてデスカウンターつかなくて済んだんで、編集さんはちょっとすまんねとかって言うかもしれないですけどね、僕からしたらプライドが守られたということで、あの許してもらえたらと思います。ということで、本日の動画は以上とさせてもらいます。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。